どうも、ジャマミエです。するっちゃいましょう、するっちゃいましょう。これ絶対美味しいやつや。マクドナルドから新商品出ましたね。マックシェイクのカルピス、早速注文していこうと思います。このドライブスルー、なんかすごいクイックリだし、こっち周りのドライブスルー、ちょっと私初めてなんですけど、だいたい右回りじゃない、ドライブスルーって。はい、とマックシェイクのカルピスの S サイズを一つください。はい、以上で。はい、お会計120円です。はい、お願いいたします。はい、買えたぜ、ドドンドンドドン。はい、移動しよう移動しよう、とりあえず移動。よし、買えました。よし、じゃあ早速飲んでいこうと思います。まずね、見た目は、あ、ちょっとこっちにしようか。まずね、見た目はカルピスマックシェイクで、反対側は夏だね。この入れ物がもう夏感半端ないよ。いい感じ。中はうーほー、わっほーい、真っ白白でね。私ね、今回ね、このカルピス買ってきたでございますよ。ちょっと本物のカルピスとね、マックシェイク、どんな感じか飲み比べていこうと思います。じゃあ早速味のレビューをいただきます。出てこない出てこないぞ。これ絶対美味しいやつじゃん。あー、甘さ控えめで最高。マックシェイクとかマックのアイスってめっちゃ甘かったイメージがあったけど、これで、あ、これやばい。あ、これ美味しいやつ。まろやか。あ、そっか、マックシェイクのカルピス味だから、もっとなんか甘いねっとりすんのかなと思ったら、夏にぴったりな、さっぱりラクトアイス系のシェイクだわ。シェイクってさ、もうちょっとなんか、なんていうの、ドロッとしてるような甘みたいな感じじゃなくても、これはね、さっぱりしてて超美味しいです。それでね、私今回こちら飲んでみようかな。最近カルピスって飲んできてないね。ちっちゃい頃はめっちゃ飲んでた記憶がある。あれ、マックシェイク飲んだ後にどんな味だったっけって思っちゃった。あー、こっちの方がもしかしたら甘いかもしれない。うん、むしろ全然甘いです、思ったより。液体だし水だから、ちょっとサラサラっていうんですか、もうなんかごくごく飲めちゃうかなって思ったんだけど、なんかね、カルピス自身のめっちゃ乳酸菌の味、なんていうの、乳製品の味がするし、これね、 100g で 45kcal って書いてあるんだけど、あ、本当だ、見て見て、原材料でさ、砂糖が一番上にあるんだけど、ってことはね、やっぱ甘いで正解だと思うんだ、このカルピスの方がね。やばいな、これはね、みんなね、試してみて、これおすすめです。それで、私アイスクリーム好きとしてはこのマックシェイクもなんだけど、スプーンをいただけるので、これでね、いつもね、飲むっていうよりはアイスクリームみたいな感じで食
べちゃうことが多いんですよね。でね、マックシェイクもね、周りはねすぐね液体になるんだけど、このストロー刺さってるこのここのね、こう真ん中のところが前半はねまだまだね固形物なんでございますよ。こんな感じでね、めっちゃアイスなんですよ。カルピス味のアイスっていうイメージになると思うんだ。ほら硬いでしょ、うん、こっちをね、ここ食べるの好きなんです。これ真ん中の硬いとこ、うん、うまいね。あ、本当にこっちを飲んでからこれを食べると全然ね甘くないのね。うん、しかも人間ってさ、人間ってさってなんかいきなりでかいことを話しするみたいになっちゃったけど、液体で飲むよりも凍ってる冷たいものを食べる方が甘さって感じにくいんだよね。だからこうやってでさ、ストローで飲むよりもこういうもっと固まってるこの冷たい部分を食べた方が甘さを控えめに感じるから、うん、ひんやりシャッキリしてて冷たいものを食べているって感じですね。やばい、これ急いで食べちゃう、美味しくて、こう溶けないうちに早く食べたい食べたいって思うからね、駆け込んでしまいますね。隊長これめっちゃうまいっす、やばいっす。これみんな出てたの知ってました？私たまたまさ昨日街に出たんですよ。そしたらマックで看板でドゥドゥーンってカルピスのこの白と水色のねこう斑点がマクドナルドなのにこの白水色のものが見えたわけですよ。ぬぬっと思って発見して、もうこれは絶対もうチェックしなければいけないと思って、大正解だったね。1個前のグデタマ味ってあったと思うんだけど、あれマックフルーリーなんだけど、味が何味か書いてなかったんだよね最初で、みんなで当てようみたいなイベントをやってて、でカスタードっていうところまで当てたんですよ。あっちはねちょっと甘かった、もう本当にカスタードプリンとかもうカスタードケーキみたいな感じ、もう甘スイーツみたいな感じだったけど、まあそっか、マックフルーリーだから、まあ、スイーツに振ってんのかな。なんかねマックシェイクだからね、もうごくごくシャッキリスッキリ飲めちゃうって感じ。うん、めっちゃ喋った、うまっ。うん、カロリーどんぐらいなんだろうね、ちょっと見てみるね。あったあった、マックシェイクカルピスのね S サイズか、エネルギーが187キロカロリーで炭水化物 37.8、 マックシェイクバニラの方が218キロカロリーだから、あ、炭水化物も 45.4 だから、こっちの方がやっぱり砂糖の量少なくてカロリーも低いんだね。うん、194グラムでこっちと比べると218、こっちは200ミリリットルで90キロカロリー。あれ？こっちのがカロリーは低いんだね。うん。そうなんだ。こっちのが甘いのに。はあ。じゃーん。そうね。そろそろ本来のマックシェイクの飲み方をしましょうかね。あ、今更だけどだんだんすごいカルピスを感じてきた。あ、味が変わった。あ、なんかね甘く感じてきた。あれかな、溶けてきて液体になったから甘さを感じた、もしかして。あ、最初のねアイス感が多めの時と今ちょっと溶けてきて液体になってからの味が変わった。甘いな。あれ？ちょっとこっち飲んでみるね、もう一回。あれ、どっちが甘いんだ、これ。さっき冷たかったから甘さを感じなかった、もしかして。
あれ乳酸菌、乳製品っぽい、なんだろう、いつもの、うんって、こう、喉に、うんってなる感じの、なんて分かります？カルピス飲むとさ、なんか、なんていうの？乳酸菌飲料飲んでるな、みたいな、あの、酸味のある感じ？うん。でもね、あ、液体だからやっぱさっぱりしてるけど、甘い、やっぱこっちの方が甘いんだよね。うん。あ、なんか、ん？だんだんなんかこっちの方が甘く感じてきたよ。シェイクになって多分あれですね、液体ほどサラサラはしてないんだけどねっとり感が残るから甘さがずっと舌の中に居続ける的な、うん、これはあの固形物か液体かの問題なんですよきっと。はい、まあ、どっちも美味しいですね結果。うん、久しぶりにカルピス買って飲んだよ。そしたらさ、今度さ、このマックシェイクで、マックシェイクってどっちかっていうと液体に近いシェイク感じゃないですか。で、これをお家に帰って凍らせたらもっと甘さ控えめになるってことだよね。今はドロドロ感だからまだ甘さ感じるってことは、もっと冷たくしたらもっと甘さを感じないシャビシャビシャーベットみたいになると思うんだよね。やっぱり美味しい。じゃあまとめましょう。結論はというと、マック感のマックシェイクっていうよりは本当に新種のカルピスシェイク出ましたみたいな新しい味がしました。夏って感じだね。うん、今までのシェイクの中で本当ね、1位2位を争うぐらい争うぐらい飲みやすいです。気軽に飲めちゃう感じ。お値段はS サイズ120円でございました。120円の幸せをゲットしました。はい、いかがでしたでしょうか。またね、おすすめとか食べてみてほしい、飲んでほしいみたいなありましたらコメント欄で、新商品情報とかありましたらぜひぜひコメント欄で教えてください。この動画が良かったらグッドボタンと、まだの方チャンネル登録お待ちしております。ツイッター、インスタグラムいますので、内山美恵で検索フォローよろしくお願いします。よかったらこの次も関連動画とか再生リストから他の動画見てくださると嬉しいです。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。みんな暑いから水分いっぱいとってね。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。